こちらが十三桜での仕入れの品になります。悪くない輝き、なかなかの一品じゃ。やはりお目が高い。さすが道山様、これからもご贔屓に。霊石には少々鼻が利きます。猿のくせに鼻も利くとはな、調子のいいやつめ。いずれは私めも道山様のように仏の前で肉を食うほどの豪気さを身につけたく思うとります。妙なおだて方をしよって。そこまで気負うなら新しい仕事があるぞ。キキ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 、ぜひともこの猿、藤吉郎めにお任せあれ。食うか。道山様が言ってた前は、手奪われてしもうた。奴ら決して許せねえ。あたしゃどうなってもいい。この子だけは見逃しておくれ。
早く皆に知らせねえと。
鍛冶屋の娘、どこに行きやがった？探し出せ！どうやってここへ？私はトヨ、立派な刀鍛冶になりたくてここにいるの。だけど師匠とはぐれちゃって。ごめんなさい。とに落ち着いた。この先もこの先も。
なかなか。
てたものが別の絵のに変わっておる。不思議なこともあるもんだ。
神聖なタタラバに汚れる恐ろしやたたりがあるとは。
だ。
けはこやつらを逃げるわけにはいかぬ。全部俺のもんだ。Oh.
聞いてねえぞ。ここには誰もいねえはずじゃ。
落ち着けって。詳しい話はここを離れてからだ。おっと、腹ごしらえでもしながらでどうだ。ん、というわけでこいつは敵じゃないってことだ。で、あやかしまで引き連れて何がしたいの？俺が？俺はな、大空に輝くでっかいお天道様になるんだ。とんだやましね。要は誰にも負けんほど偉くなってやるってことだ。私は一匹でも多くあやかしを借りたい、それだけ。ちょっと待て、仲間になるのが嫌ならここは藤吉郎流。どいて。銭を払う。雇われてくれ。こんなはした金で？え、とんだ勘違いね。今度会ったらあいつは殺すから。おい、ちょっと